釧路市が新たに2つの箱穴を設置したのは、釧路大規模運動公園です。この公園では、おとといの早朝に、野犬3頭が鹿1頭を襲う姿が目撃されていました。襲われた鹿は死んでいたということです。市内では今月に入り、野犬の目撃が相次ぎ、これまでに鹿3頭の被害が確認されています。何かが通ったような跡がありましたので、もしそういうところもちょっと考えて、ここに設置しました。近づかない、あとは騒がない、であとは走ったりしないということですね。市は狂犬病の恐れもあることから、野犬には近寄らず、見かけたら通報してほしいと注意を呼びかけています。